しい。マジで。映画出張で。飯食うやん。大体ちょっと繰り返し。木島選手。3回戦から1回戦前。木島選手。気持ちよく選手は僕らない。レベルが違う。黄色のが黄色。
集中もあんの？もっとうるさい。マジで？靴下だけやばいね。やばいっすね。難しいよ。この気もいいやつ。これもう炭酸吐くね。試合で。2回戦に釣ったんですよ。両手両足で。マジで？映画出張で。嬉しくねえよ。大体ちょっと2回戦。木島選手。3回戦から1回戦前。木島選手。気持ちよくていいですよね、ぐらいの。レベルが違う。黄色のわしも黄色。確かに。